はい、おはようございます。6月8日、12日でございます。寝てたわ。はい、ということで、ですね、なんだっけか、ニコンです。ニコンの方がですね、グリさん11万で、買ってくれるということだったんで、ちょっと名残惜しい気もしますが、はい、こちらの方ちょっとグリさんにね、買い取っていただけいただくということで、はい。私が用意するべきなのは、USB-C ですね。あ、C じゃない。USB の方実家探して、純正のやつですね。それあるかちょっと確認しないといけないな。それと同時に、ちょっとテレビとですね、テレビちょっと持ってきます。ちょっとダメだわ。テレビとちょっと実家に戻したライトもちょっと欲しいです。これちょっと微妙ですね。それも一緒に持ってくるっていう形にしたいんで、ちょっと今すぐちょっと実家に戻る形にしたいと思いますと。はい、お疲れ様です。このライトですね。一旦実家に戻したんですけど、こいつないとやっぱダメだな。これじゃダメなんだよ、これじゃ。あとテレビですね。もっといいテレビはあったんですけども、ちょっと実家の古いやつのと交換しました。俺なんて大してテレビなんて見ないんで、まあ、実家の2007年式のね、古いやつと、俺の新しいのと交換しました。やっぱね、ちょっとデカすぎるんでね、俺の持ってたやつ。まあ、いや、まあ、こんな感じですね。はい、また家に戻ります。はい。はい、6時14分でございます。今から出ます。はい、働きに行ってきます。はい、はい、お疲れ様です。ですね、とりあえず帰ってきました。はい、ついに隣が引っ越してきましたね。はい。ついにか。はい、ということで風呂入って飯作ります。はい、はい、10時31分でございます。今日の晩飯、味噌汁あんかけ風焼肉、あんかけ焼肉だれのあんかけ野菜炒め、あとは白米です。白米です。はい、いただきます。おはようございます。6月9日2時35分、寝すぎたっていうか昼夜逆転しまくってる。いやー、よろしくない。はい、ちょっと着替えます。はい、今日の晩飯です。エビチャーハンと豚肉の野菜炒めと味噌汁、いただきます。はい、11時18分でございます。完全に昼夜が不定ですね。今からエイペックスをやって、あ、なんとかちょっと昼夜逆転直さないと。どうすかな。はい、皆さんおやすみなさい。